原材料価格、市況変動ですね、おっしゃる通り1兆4500億円ということで、過去に例がないレベルとなっております。材料が上がっているということですので、その使用量をできるだけ少なくする取り組みですとか、その材料をより安価な材料に変えるような取り組みみたいなことをですね、やっぱりやっていかなきゃいけないというふうに思います。実際にはこの1兆4500億円の内訳としてですね、大体半分ぐらいは海外の事業体での影響まずでございます。あと残りが日本の事業体での影響ということになるんですけれども、特に円安がですね、これに大きな影響があって、この市況の数字が大きくなったっていうことはあまりそういう認識はございません。